イこんばんは、ワクテガです。久しぶりの吉生さんリスペクトということで、個人紹介動画やっていきたいと思います。ネットショップと、カードショップ、普通のね、実際にカードショップで買ったものを紹介していきたいと思います。まずはこっちからいこうかな。ネットで買ったやつ、ようやく本調子が出てきた。あの体が年末からさ、ずーっと悪かったけどね、ようやくマシになってきたもん。やっぱなんか年取ると皆さんね、すぐ病院行った方がいいよ。ほんと。すぐに病院行った方がいい。まず治んないからね。なんか、回復能力が落ちる。そうそうそう。怪我しやすくなるとか、まあそれもあるんだろうけど、それ以上にね、回復能力がどんどん落ちていくんですよね。はい、まずはこれね。これが何じゃ。あ、まあこれはおまけで、これ。いきまーす。はい。いけるか？いけるか？いけるね。イェイ！はい！ゴーアクデー！金マナゾー！ 20 シークレット !3 枚揃った！やったー！やっほーい！やっはー！あはぁ。いばらの道を進んでるなぁと自分でも思います。でもこれ、キリがないよなぁ、20シークレット。もう集めるかどうかわかんないっすわ。レジェンドコレクション。これが、この動画が出る頃には、まあさすがにこの動画が出してると思うけどさ。まあ、20シークレットも予約はしたんすよ、一応。一応したんすけど。ねえ。わかるっしょ、なんとなく。はい、で、次が、これが何じゃ？これ。多分これが本命で、こっち何？ああ、何これ。なんでこれをスリップに入れてんだ？まあまあまあ。うわぁ、懐かしいコーリングの場。シャインエンジェルより強いと評判だったな、守備表示で出せるというだけで。いや、まあ、それはどうでもいいんだけど。で、これ。こっちはまあ、僕の趣味で買ったやつですけどね。これかなり僕の趣味。はい、行きまーす。そう、はい、はい。ブラックマジシャン。ブラックパラディ。ね。このイラストが好きなんです。ほら、レリーフもあるじゃないですか、ブラックパラディ。でもね、あのイラストよりこっちが好きなんですよ。決して、レリーフが高いから、こっち買ったわけじゃないですよ。このイラストが好きなんです。本当に。めっちゃかっこよくないですか？この黒魔導烈波山。あの、拡散する波動のプワーってなる感覚のあれが後ろにあって、このなぎなたっぽい、総中棍みたいなやつを握っているブラックパラディン。このイラストが好きなんです。だから使うのはこのイラストって決めてたんです。ただ、キューテキスの場合、四駆があるからな。いや、まあレリーフの方が好きだから、あっちの方が好きだったらあっち使いたいけど、でも僕はこのイラストが好きなんで。で、こっち。こっちは、まず1個目が、ちょっと待ってね。ふえ！ドロッセル！これさ、安かったんだけどさ、これアバンじゃないですか？違う？これアバン詳しい人わかんない？これアバンじゃない？300円ちょいだったんだけど。これ普通に日本語版？なんか光り方がアバンっぽいって聞いたんだけどな。違うのかな？まあいいや。で、こっちが、こっちもなかなか高かったんですよ。いきますね。はい。スターブベノムフュージョンドラゴンシークレット。もう今ね、スターブベノムの需要が上がりまくってるから高かった。ほら。1200円です。1300円ですよ。これ。こっち、380円。コズモね。あ、200円か。あ、300円だ。290円だから300円だ。こっち1300円ですよ。もうほんと高かったわ。今はね、超融合ゲーですから、まあ、一番のメタ対象はオルフェでしょうね。オルフェゴール。闇属性で決まっていますから、で、オルフェゴールは前になんかいないと意味ないんで、後ろの罠とかも。まあ、バベルとかも、カウンタートラップとかも、前に何かいてこそ初めて意味があるというカードがあるから。ただまあ、バベルがある以上相手ターンに動いてくるとは来るんだけど、でまあ、いっぺんにそこをどかせるという意味でも、このカードは必要かな。超融合の中でもね。まあ、シークレット1枚しか載ってないんですが、もう1枚は多分、また買うと思うんで。はい、以上ですね。まあ、とりあえず合金が揃ったんで、皆さんにブラックマジシャン、もうそろそろ、もうひょっとしたら、この、動画の前に出してんのかもしんないが、皆さんにブラックマジシャンを、お伝えできる日が来るかもしれません。はい。ワクテガでした。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。かっこいいよー。